筋トレかなんかしてる、そういうわけじゃない。いや、仕事でよく使うので、あうん、それで凝ってるのかあ、逆にそういう硬さを生むね、仕な。う事の内ん、容だったり、そういうあれはあると思うよね。うん、そうですね、無理うん。にちょっと使うそうそうそう時もあ